はい、どうもムツです。今日やるのは聖剣伝説2。実はね、やったことないんだよね、聖剣伝説シリーズ。本当に一作もやったことなくて、なんかリメイクしたよね、3かなんかが。あれやろうかなって結構思ってるんですけど、今のところまだやってないので、やってないですね。 B で選ぶんだ、 A のイメージ。うわ、出た。うわー、いや、マジこれこの見た目ムツってつけにくいな。はい、団長の思いで自分の名前にしました。ちょっと髪型がなんか、うわ、ちょっと早っフォント、え、文字の進むスピードくっそ早いんだけど。よ、人々は魔の力を占領する、まあ、はいはい、魔法的なやつだ。なんかこの流れ、なんかファイアーエンブレム見たな、ミニスーファミの。神は怒りに触れ、神獣が地上へと使わされた。はいはい、神怒りがち、真珠の激しい戦いが世界を炎で毒と毒も地上からはうんぬんかんぬん。聖剣を携えた勇者によって要塞を落とされ、真珠も人々の前から姿を消した。戦争によって文明を失われたが、世界に再び平和が戻った。なるほど、だから聖剣伝説か。時は流れ、歴史は繰り返す。またじゃああれだ、力に溺れた人類を。おお、そうそうそう、スーファミの時のね、マップってこういう感じよ。こういう感じ、こののっぺらい感じのね。これでもすごいなと思ったもんだけどね。うわー、ワイヤー、おーい、みんな待ってくれよなんでそんな感じ。え、落ちるじゃん。うわ、無痛のグズおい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 いきなり文句言われるんですけど、来られる。あ、ネス、村の着て、なんかすげえ可愛らしい帽子かぶってるけど、お化けが出るとか、ふん大人たちも幼稚だよな、俺たちが怖がって近づかないと思ってんだから。ばあちゃんが昔滝で光り輝くのを見たんだって、きっとすごいお宝があるんだぜ。さあ先を急ごう。あ、あ、あ、落ちる。うわ、あ、終わる。あ、終わった。大事件だね、これ。こんなん目の前で起きたらトラウマよ明らかにバウンドしてたけど言ってメンタル強すぎまるじゃん。あ、動ける。こっち行こう。じゃあとりあえず、マジピンピンやん。ギャグみたいな落ち方してんじゃん。何の音今の、下か、下っぽいね。何これは。え、これモンスター出てくる系のそういうやつではない。ムツ、あ、なんか目覚われるわ、俺ともなると神という名の何かに。え、何何、あ、まだまだ動いてるってことね。この辺は整備されてるじゃん。あの丸太マジなんだよ。なーに、いきなりマスターソード出てきちゃうじゃん。聖剣やん、どう考えたって。村こっちの方だ。でもこれじゃ通れないよ。あ、聖剣できるってこと。お前そんな贅沢な使い方していいの。あー、こっちか。お前こんな序盤で突っかえるやついないだろ。ちょっと植木になっちゃうよね、なんもないと。はいはいはい、お前や、ワイの相棒。あ、無痛よ、さあ剣を抜くのだめっちゃ語りかけてくるやん。誰なんだこの剣は早速だ。うーん、えい、簡単に抜ける。う、眩しい、マジで眩しい。うわ、お化け、うわ、マジでお化けや思った以上にちゃんとお化け。剣を頼んだぞ。そんな義理なくね。ちょ説明責任あるでしょ、最近流行りの。説明責任が足りてないんじゃないそれ。おお、え、どうなっちゃう俺。もう自分の名前つけたからさ、ちょっとこ運命を。え、なんか体力出てきた、光が出て消えてく。構え、何、村に帰ろう。あ、剣はしっかり持つんやね。うおー、あ、こんな感じだ。うおー、うおー、俺が最強じゃ。このパーセント何、え、このパーセント何、下の 100% 中の。うわ、ラビが、や、やばいぞ。こんな可愛いらしい見た目でやばいとかあんの。おら、おら、おら、置きパンチ。いや、 100% の方がダメージが通るって感じかな。あ、こういう感じなんだ。シンボルエンカウントみたいな感じかと思ったらゼルダだね、完全に。あれ、0 5 100になって、うらうらー、草も枯れるのね。
花は枯れないと。こっちもいけそうではあるが、 100% になると音がすると。おら追加攻撃1しか入らん。オッケー、ヒットバックで倒せるね。あー、練習させてくれる。怖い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 。うい、せい、うわ、あ、2体同時攻撃とかもちゃんとできるんだ。すごいすごい。どこ行った？危ない。はっ、しゃい、いくよ、どんどん進んでいくよ。あ、なんか全然想像と、うわっ、えい、あ、しゃい、余裕だな。こういう感じなんだ。これ仲間とか増えたらどんな感じ、適当にクリティカル、仲間は自動で動いてくれるみたいなやつかな。ちょっとワクワクするね。仲間が欲しいな。これってさ、経験値ってあるのかね。これ経験値システムなのかゼルダ式なのかで敵をスルーするか決まってくるんだが、お、だいぶ街中に来た感じか。あー、レベルアップアップあるやん。立ち入り禁止、めっちゃ立ち入り禁止クリクリ、あ、この剣があるから近づくんじゃないよって言ってたってこと、ワイラに。そういうこと？ちょっともうちょっとさ、セキュリティ大事でしょ。痛い痛い。ほっ、サイン追加攻撃、ふっ、サイン、レベルアップが分かった以上スルーはできない。痛い、4も減るんですけど、今までどうしてたんだよこの伝説っぽい剣があってこれやぞ、ラビ君。ほい、レベル2。あー、技のレベルもそうだし、あー、はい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 、錆びた聖剣、あ、錆びてるんや。オッケーオッケー。2、うわ、結構いっぱい出てくるじゃん。しかもあれだね、攻撃食らうと結構しっかりヒットバックするな。オッケー。だから、なんだなんだ、どうやって開けるのこれ。おい宝箱の開け方さては知らない宝箱の開け方知らないさん。ちょっと待って、はい、危ない。しっかり 100% まで貯めて、 OK。 ちょっととりあえず合流やな。これ絶対村長にさ、無痛抜けたのか、そうか、お主がみたいなフェーズあるじゃんね。さっき滝の方でそちらにすごい光が見えたよ。わかる、悪い予感がするね。クワバラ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 死後っすよね。あ、ドラクエと違って壺が持てる感じではないのかな。まあ無痛、そんな剣振りましたらやばいよね。村長さんに言いつけますよ。このお姉さんは何、このパジャマで超うろついてるお姉さんはどういう関係、ワイとは。その辺気になってくるけど、店に見慣れない男がいるんだな。だが目つきが悪くておっかない感じだよ。おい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 、貴様か、違うな、どこの国来てらしいけど、こんなものにな、あ、こいつか、目つき、え、何その踊り、すげえ踊るじゃん。さっきボブたちが血相を変えて持ってきたがどうかしたのか。ワイが落ちたんやワイが落ちたんやね。うわ、これ後で戦うことだよ。これ戦うぜ、あのおっさんと。絶対イベント発生したら、今はスルーして大丈夫そうだけど。これ道具屋か、はいはいはい。みんな踊ってるんだけど、それじゃあ早速いらっしゃいませ。急に営業入ったな。おー、あ、すごいすごい、絵で選ぶタイプだ、なかなかないね。何も買えないじゃん、これくらいか、草のつなぎぐらいだ。ぷいぷいそうって何この辺回復っぽいかな。まあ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 、まあいいでしょう。あ、ここがあれか。あ、みんなパジャマで歩いてんだけど、村長が探してる。一応じゃあ、まあ、普通に宿屋で体力回復系っぽいね。はいはい、わかりやすい、オーソドックスだ。ゴルク安すぎる、どうやって生計立ててんだ。あ、セーブはここなんだ、はいはいはい、なるほどね、なるほど。どこでもセーブできるっていうのがね、もう今現在主流ですけど。割と大変だ、突然目の前のモンスターが現れやがった。何、今村を外出た方がいいぞ。あの聖剣がこう魔物を抑えてくれてる。あ、ワイじゃん、ワイ落ちたんやで。おむつ無事だったかもっと驚く、ひゃこのドジ、こんな連れてくるの嫌なんだっけめっちゃあれ言ってるが、またこの悪ガキどもが。むつ、何を持ってるんだ。そう、いや、まさか。お前、宝見つけたのか、なかなかやるじゃん。
聖剣が抜かれてしまった。誰にも抜けないと思っていたが、ゲゲ聖剣、村は全滅だって言い伝えよう。え、お前のすげえなんか嫌な感じじゃん。抜かない方が良かったじゃん。じゃあだからモンスターが暴れだしたんだな。抜いちまったら、ああよそ者なんや。うわ痛い、うわうわやめろよ、うるせえ、待ちやがれ、やめろ、よせよ。これワイが喋ってんのこれ。うわ地震だ、てんこ盛りやん。もういつから絶対に伝わらない、細かすぎて絶対に伝わらないモノマネをやっていた俺は。剣持ってんだからなんとかしろよ。明らかにクソ強そうな出てきたんだけど。おい聞こえるか、いいか、落ち着いて敵の動きをよく見つけるんだ、隙をつけ。いきなりじゃん、なんだこいつは。あ、怖い、はいはいはい、こういうことだ。ダイヤミサイル、は？うわー 17！ さらに追加攻撃、こいつはいて、危ない。ジャンプとかあるわけじゃん。うわっ、え、ちょっと復帰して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 、はっはっはっ。ちょっと待って、アイテムあるだろ、アイテムアイテムアイテム、あ、え、やばいって、これレバガチャとかそういう問題じゃない。あ、 100% の力を貯めてよく狙うんだ。あ、回復したわ。チュートリアル戦闘してくれるじゃん。これさ必中なん、これくっそ痛いんだけど、痛い、うわ、これあれだな、やられる前にやった方がいい式だわ、確実に。ダイヤミサイルが避けらんないじゃんね。お、やばいぜこれ。この男は誰だか知らんが、サンキューな。アシットブレス、うわー、ヒッチはずるいでしょ、避けたい、危ない、なんでやばい、やめて、何するんだ、どうせエロ同士みたいに、ちょっとやめてくれ。爆発するんだよね。なんか生物な、生物じゃないの、機械走行的なやつ、もう粉々やん。ここまでやる必要なかったんちゃうの。でもなんかあれだね、周りにさ自分よりはるかにでかい頭蓋骨とかあるから、なんかでかい生物を食ってたみたいな。剣のパワーがアップ、ほう、待ってろ、今引っ張り上げてやる。2回も死んだぞ実質。俺知らねえからな。お礼言うのが先ちゃとちゃいますの。その件はどうやら本物の責任らしいな。大変なことになった。どうしよう。世界に危険が迫った時、勇者によって引き抜かれるはずの伝説の聖剣だ。金は若すぎる。きっと聖剣に何かが起こったのだろう。なんだお前、信じろよ。これ差し上げます。いやダメだ、聖剣は力を失ってしまっている。この剣を蘇らせなければならない。剣を抜いたもしかできないのだ。どうすれば。水の神殿ルサルカ様に聞くといいだろう。200年もこの地を守り見守り続けてきた方、何かいい知恵があるかもしれん。むつ、村長が家に来いってさ。では私が用があるので先に行くぞ。私の名はジェマ、神殿で待ってるぞ。あ、一緒に同伴はしてくれない感じなのね、はい、村長このほっとくのか。そうよ、安心できないわ。おう、むつ、もう絶対村八分になっちゃうじゃんこれ。その件は抜かれてしまったかもしれん。そうに決まっている。このままむつが村に来ればまたモンスターが来るぞ。え、出ていけ。ほらー、そうなるじゃん、そうなってしまうじゃんね。いやおい、マジでさ、私でもかばってやれ、許しておくれ。まあまあ、じゃあいいわ。ひでえもんだよ、だってあんたのせいだもん。こいつら人の心がないんか。もうちょっとさ、なんか追い出すにしてももうちょっとあるでしょ。おらおらおら、こうやって開けんか、こうか、140力。あ、お金ね。これこの辺を調べても特に何も出てこない感じ。ああ、お金だけ、手切れ金だわ。手切れ金渡されてしまった。いってらっちゃい。ああ、君だけだよ。ちょっと悲しんでくれるのは。なんだ、みんないなくなってんじゃん。
撃つよ。お前はもう覚えてねえだろうが。この村に母親と共にどこからかやってきた。母親はすぐに行方不明になってしまったのだ。身寄りないお前を引き取り今日まで育ててきたが、お別れだ。きっといつか母親に会えるのを祈ってるよ。達者でな。情が湧いてこんのか。まあ、しかし村長の鏡かもしれんが、もしかするとね。これあれか。ここで、あれか、アイテムを整えた方が、みたいな感じがね、ちょっと一応寄ってきますわ。もう準備はいいのかな。じゃあな。もう二度と来ねえよ。さあ、行きなさい。怖え大人ばっかりだよ。悲しいぜ。うおー、明日からどうすりゃいいんだ。絶望ってレベルじゃねえぞ。くそ、もう俺があの誰人でも大砲屋大砲屋って何？気になりすぎるだろ。誰？髪の毛どうしちゃった？世界中のネットワークで結ぶ大砲屋ブロスさん。先に行ったよ。大砲でジョーさん、お前もお金もらって乗ってく？ショートカットか。じゃあ、遠慮なく。なんか行かなかった方のルートも気になるけど。危険すぎるだろ、この移動方法。まあ、この移動許されてんのタオパイパイだけだからこれが許されるんだったら滝から落ちてもダメージないわな。痛い誰あんた。パンドラ王国の魔女討伐大使だ。妖魔の森。へえ。崖になってる。でも無知を使えば渡れる。あー、なんか情報をくれるな。隊長ディラックさん、めっちゃよそ者に親切に説明してくれんな。少佐が行くんか。え、うわー、頑張れ俺にできることは何もないよ。上、水の神殿。あー、もういきなり水の神殿行けちゃうんだね。来ました。あ、結構フランクな感じの。待ってたぞ、さあ行こう、撃つ。普段はあの大砲はお金がかかるのか。まあそりゃそうよね。よいしょよいしょ。ファストトラベルみたいなやつだね。は？おお。あ、そういう仕組みね。はいはいはい。うわ、なんか広いな。あれ？まあいいか。おお、ルカ様、どこに？あ、あの女の子に聞いてみましょう。これ絶対ルカ様や。これ失礼な。フォフォフォ。あ、ロリバは200歳のおばあちゃん。聖剣の板がこれは面白い。お、すげえ、マジで魔女や。村々は押せ始めております。知っておるわ、怒んないでよはいはいはい。あの力が弱まってる。だからその少年なんぞに聖剣が流れてしまうのかもしれない。もともとじゃあ聖剣はもう限界だったってことだね。うんうん。封じてる邪悪なモンスターたちがいるようじゃ。はいはいはい。なるほどなるほど。敵を倒していけば聖剣の力が蘇っていくと。わかりやすいご説明だ。師匠や。失われつつある。つまり。じゃあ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 ちゃうね。ルカ様。どうすればいい。帝国の動きを気をつけるのじゃ。帝国はまだの要塞を狙っておる。あのぶっ壊したってやつか。本当に要塞があったのだ。帝国は要塞を蘇らそうとしている。では各地の神殿にあるまだの種子の封印を解こうとしているらしい。何者か様子を探りに来ておるようじゃ。パンドーラ王国で何やら不穏な動きがあるようです。それと帝国は何か関係が。ここに会い帝国に用心するよう伝えてくるのじゃ。では早速。ガイアのへそなんかファッション雑誌に書いてありそう。俺はガイアのへそと呼ばれた男みたいな。洞窟向かいドワーフの鍛冶屋があると聞く。ドワーフはその聖剣を鍛え直してもらった方が。ああ、そんな物理的に聖剣あれしてくれるんだ。なるほどね。え、なんで俺一人になっちゃった。なぜそんなに怯えておる。いや別にビビりたい要塞のこと。はいはいはい。神々の戦いは本当だった。まあおとぎ話、まあ伝承として伝わってるものって事実ベースなものがね、やっぱあるから、そういうことなんでしょう。なるほどね。
自らお主を選んだようじゃ。なんか話しかけられたよ。なぜ僕を、聖剣の力、なぜ僕なんか、わしにも分からん。じゃが脱いでしまった以上お主が聖剣を願いすればならぬ。だらっこ始まってんじゃん。ちょっと怒られようか。一旦怒られよう。やだ。とくとくと説得してくるじゃん。いやまだ早い、まだ落ちるには早い。無理だよ、無理だよ。もう全て失われてた、その前に政権を奪われてた、殺されてるでしょ。あ、なんか同じこと言ってる。くそ。そうやって説得するタイプね。うん、さあ最大のマナの趣旨に政権を掲げてみなさい。あ、これね、リアル趣旨だね。一体何が、マナの趣旨と聖剣が共鳴したのじゃ。趣旨からのパワーが届く。おお、八つの神殿。なるほどね。じゃあまず神殿巡りか。清めたブロンズランスを持っていけ。ブロンズランス、聖剣じゃなくてこっちの方が強いと。聖剣のように使えば聖剣と同じように進化していくんじゃろう。回復してやろう。セーブもしていくかね。なんて優しいんだ。優しすぎない、ちょっと。そこに神殿があるはず。南のパンドラ国を抜けていくと良いだろう。なるほど、じゃあ南下していくってことだね、しばらくは。はい、ということで聖剣伝説2でした。いや、あの普通に気になる。普通に続きやりたい。誰だよこのなんか一枠だけとりあえず20分でやるっつったやつ全部。じっくりやらせてくれよ。全然先気になる。なんかあれなのかね、1と2、3ってあんまりこう話のつながり自体はない感じなのかな。知ってるとちょっとニヤッとできる的なやつなんですかね。なんかすごい気になりましたね、先が。はい、ということでまた次のミニスーファミでお会いしましょう。ではでは。